おー。エイプリールフール、来たね。もう速攻、0時になった瞬間にもう回してるからね。はい。ということで、はい、こんにちは、こんばんは、白銀のハトです。今回は、フェイトピクセルウォーズ、やっていこうかなと思います。どうぞよろしくお願いいたします。では、もう早速、やっていきましょう。まあ、利用規約見ろとか言われてるんですが、まあ、ちゃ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 、バーンって、バンドバンですよ。はい。あ、なんかいろいろ書いてるね。あ、AR 機能をまた使うということでそこだけって書いてたりするね。はい。まあ、ここに関してはいつも通りでいいと思うので、白銀の鳩にしておきましょう。ん？白銀の鳩になった、なんかすごいやつになった。白が絵文字になっちゃってる。よし、OK。いきましょう。いやー、けど今回どんなやつなんだろうね。また緊急アラートだ。もうなんかいつも通りの展開な気するな。はい。いや、二人とも急な呼び出しですまないね。微小得意点ですね。まあ、マスターと直ちにレイシフトの準備に移ります。待って、まずブリーフィングをさせて。いつもの微小得意点とは限らないだろ。では改めて微小得意点が発生した。レイシフトの準備に入ります。血の気が多すぎるな。一応最後まで聞いてくれる？ただ得意点が発生しただけじゃない。その得意点から攻撃を受けているんだ。現在カルデア内のサーバントおよび職員はここにいる私たちを除いて全員が消失。みんな得意点にさらわれてしまったようだ。多くの時と似たような状況と言える。さあ、おしゃべりしている暇はないぞ。さらわれたみんなを取り戻すぞ。レイシフトの準備に入ります。もうマジずっとレイシフトの準備、もう早い、もう 早すぎるだろう。急展開でもうポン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 パーンって感じが綺麗な。おお、ドット絵だー。めっちゃドット絵だ。あ、俺この感じめっちゃ好きかもしんない。無事到着しました。ここはどのあたりでしょうか。どうも様子がおかしいです。いくら夜とはいえ、人の気配が少なすぎるよ、ん？人の気配がなさすぎるような、何か良くないことが起こっているのは確実です。キャー！おー、BGM もなんかちょっとドット風になってる。8ビットだよね、これ多分。いやー、いいなー。あちらの方から絹を裂くような悲鳴が。行きましょう。貴様、闇討ちとは卑怯な。ゴルドルフさん、ジャージだ。ふふふ、こんなご時世、卑怯もクソもない。黙って死ね。キャー。 いいなー。おー、守ってる。伊蔵さんなんだ。危ないところでした。大丈夫ですか、ゴルドルフ新所長。なんじゃお前らは、どこのもんじゃ。落ち着いてください、伊蔵さん。一体何があったんですか。伊蔵さん、なれなれしいんじゃ、こんクソガキが。岡田先生と呼ばんか。お前ら何歳じゃ？投票権はあるんか？黙ってわしに投票させや。お前たち誰かは知らんが、私に力を貸してくれ。新所長、どうやら皆さん本来の記憶を封じられて役割を演じられている様子です。ああ、新所長に力を貸しましょうと。死ねや。あ、宝具っぽいやつがある。あ、宝具だ。ビューティフルジャーニーだ。なんじゃ。私たちの勝利のようです。手強い相手でした。手強かったんか。わしらの負けじゃ。わしらの一票はおまんらのものじゃ。消えちゃった。すごい、大統領候補もいともたやすく。お前たちは一体何者だ。大統領候補、なんか FGO の方で大統領のなんか選挙かなんか国みたいなやってた気がするな、よくよく考えたら。え、もしかして漫画でわかるに結構シフト向けてる。まあいい、ゴルドルフに清き一票。大統領選挙の真っ最中だね。ゴルドロフ君や伊蔵は大統領候補だったわけか。しかし随分物騒なことになっているみたいだ。事情を詳しく話してくれないか。外国人なんだな。移民の票は大切だ。よし、我が国の現状を簡潔に説明しよう。我が国では現在最強の大統領を決闘するための聖杯選挙戦が大詰めを迎えている。聖杯選挙、最強を自負する大統領候補たちが覇を競い合い、最後に勝ち残った者がどんな願いもでも叶える聖杯を手に入れることができるのだ。しかし状況は混迷を極めている。自ら代表を通たらんとするサーバントたちは、力こそ正義と言わんばかりに国民の清き一票を卑劣な手段で収奪し始めた。リプレイがない、ログがない。で、互いの支持者を戦力としてぶつけ合って、勝者は敗者をごっそり取り込み自らの票とする。ああ、聖杯戦争なのだと。サーバントどもに対抗するため、人間による人間のための人間代表として大統領候補に、なんか擁護じゃなくて、何て言うんだろう、まあ斡旋されたんだろうな。斡旋じゃないな、頑張れって言われたんだろうな。
ああ、味方はみんな対立候補に取り込まれて、今私は一人ぼっち。かわいそうやな。国民を救うための私のシークレットサービスになってくれ。ツッコミを入れる気にもならない適当な設定だね。世界観の解像度が低すぎて、心なしかみんなドット絵のようにギザギザして見える。新所長のためにやりましょう。相変わらず情にも色…情にもろいな。そうか、わかった、やろう。どっちにしろ放っておくわけにはいかないからね。その代わり、君が大統領に就任した暁には聖杯を私たちが預からせてもらう。いいよね、ゴッフ。平和目的に利用してくれるなら。この少女、わしを尻に…私を尻に引き慣れている。引き慣れているか。あー、まあ選挙活動を頑張ってやろうっていうことなんだな。ほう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 。発信ということで、あー、もういろいろと。選挙戦についてなんだけど、他にはどんな 大統領候補がいるのかな。無数の候補者がいるから、みんな強力なサーバントだ。あ、12人いる。マグニフィセント12と呼ばれる連中だ。あ、宝具を持ってるか。その一人なんだ。倒幕派と砂漠派。なるほどね。永久幕末帝国岡大蔵。民主主義は死んだんでしょうか。伊蔵を倒したことはすでに他の候補者たちにも知れ渡っているはずだ。すぐに私の首を狙ってくるだろう。返り討ちにしてやればいい。この美声でウグイス嬢としていれば、連中をホイホイと誘い出らせてくるだろう。国民の皆様、夜分遅くに失礼いたします。ゴルドルフ、ゴルドルフムジーク大統領候補が皆様の最後のご挨拶に参りました。はあ、え、フェードアウトしちゃったけど。おお、え、メインクエストに挑戦してみよう。はい、挑戦してみるか。お、サーバントいっぱいいる。あ、え、バニアンのキャラクターこれ使えるってことなのか。あ、使えるんだ。へえ、え、これどういう感じ。タップしたら、できるんだ。え、全部出せるじゃん。え、じゃあこれでよくない。トータルコスト9の10。QR 援軍、ああれね、支持者のやつね。まあ、とりあえずこれで行ってみるか一回。え、どういう感じなんだろう。おー、すごいすごいすごい。え、ドット絵やば。制限内にフィールド内の対立大統領のボスを撃破しよう。赤色の矢印の方向に大統領候補のボスたちがいるぞ。で、大人数で構成されているまでため、安全に倒すには、ああ、超える必要があると。ほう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 。へえ、人権には3種類ある。有利と不利があるぞ。中立、自部隊、敵分隊。ああ、なるほどね。で、有利なやつで殴っていくっていう形になるのか。はあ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 。フィールドに散らばっている聖書編を集めて、召喚を行い、自部隊をさらに強くしよう。ああ、なんかいろいろ落ちてるっぽいね。7つ集めると1個の石が手に入ると。で、石を使って召喚ボイと召喚ボタンを長押しで援軍を召喚できると。青色矢印の方に行くっていうのもありっぽいね。で、フィールドのミニアップ、スワイプ、自部隊操作。ああ、まあここら辺はやってみたらわかるやろう。ということで、やってみるか。はいはいはい。おお、え、操作性が思ったよりグワグワしてる。あー、いいな。あ、残り時間とか書いてる。え、けどこれとりあえず、え、ちょっと操作性が思ったより悪い。え、これは何。おー、11人になった。え、じゃあとりあえず10のやつ倒しに行ってみる。相手があれだから、あ、アーチャーに変えると変わるんだ。え、けどちょっと待って、いけるかな、とりあえずな。うわー、微妙になんか倒せてるようで倒せてない。え、けど思った以上になんかいるな。なんかはぐれサーバントめっちゃいる。ちょっとここら辺取るか。取り得な気するしな。え、けどマジちょっと待って、これ操作性が思ったよりすごい。やばいぞ。うわ、なんかちょっと強くなってる。今日21人だな。セイバーに変えて、ちょっとここら辺のやつ取って倒そう。おーい、あ、勝利するとこういう感じでもらえるんだ。はあ、はあはあははあ、ってことはランサーに3秒変えておいて、よっしゃ、こっから突っ込むと。お、いいね、いいね、いいよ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 。え、め、あ、これ何だったっけ。なんかさ、俺広告で見たことあるわ。なんか広告でこんな感じのやつあるよね。あ、なんか、あ、倒したやつちゃんと全部吸収しないと、これあれだな、無理なんだ。なるほどね。はあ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 。
で敵軍に関しては上側のミニマップがあるから、それをとりあえず見ていけばいいって感じなのかな。で下側もうアーチャーだけどいけるやろ。おいカズよ、もうカズでどうにかなるって感じね。あで雪山とかそこら辺になるとちょっとあれなんだ、遅くなっちゃうんだ。なにこれやば。おーで石もちゃんと回収しとこう。ちょっとあれだな、やっぱ操作性がクイックイクイックしてるからちょっと怖いなって思うけど、もうここもいけるでしょう。同クラスでもね、こっち149なんでもう余裕ですね。もう200さありゃもうなんとかなるだろうということで、あ青少年ためよ青少年ためよ。もう青少年なんか思ったより落ちんの。もうまあまあまあこれぐらい集めたし、じゃあとりあえずもうラスボス行くか。100人やしな。おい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 撃破と。お313人大勝利、いいね。あなるほど、残り時間で支持者とかそこら辺のやつでボーナスがもらえるんだ。えちょっと待って、クラスライダー地属性バスターホーグ漫画家、なんかいろいろなやつがあるんだな。あめっちゃある、いろいろと。なるほどね。ちょっと待って、マスターレベル一気に1から80になったんやけど、やばすぎるやろ。あもうここで全部獲得できるんだ。あじゃあなんか自分が欲しいキャラクターがいるんだったら、ちょっとところどころあれか、見つけに行くっていうのがありっぽいんだな。でこれでツイッター共有するといろいろ見れるよっていう感じなんだ。まあ共有はまあ別にいいか。群衆集、群衆集、水増しの悪い文明は粉砕する、行くか。これどうなんだろう、これ全部入れるってことなんかな。あコストが55になってるから、もうランダム選択しちゃって55人入れちゃおうか。おーいいね。じゃあもうここのまま行きますか。いや自分のおっさばちょっと探したいな。200人、結構多いね。で多分ね、俺の予想なんだけどね、数が多かったら多分ね10ぐらいだったり余裕で倒せると思う。そう倒せるから、わりかしクラス相性あんま考えないでいいかもな。でああこれあれね、ダメってことね。あ水辺もダメなんだ、ほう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 、なるほどね。じゃあどうしよう、ちょっとまあ200の方はちょっと辛いから、もうここら辺の26とかここら辺倒していこうぜ。大勝利いいね。で回収していこう、全部もう回収して回収して200になれるように頑張っていきたいね。200がどこだ、25は取っていこう。食べてこ食べてこ食べてこ、いいね。もう美味しい感じでいただいておりますよ。なんかいろんなサーバントってか、いろんなサーバントをドット A にして、このドット A の詳細見させてくれよ。まあ、そうするために多分買っていかないといけないんだろうな。まあ、とりあえずまあここら辺全部回収しつつ、うわ200人のところあるな。さすがにちょっとまだ人数が足りてないから、ここら辺ちゃんと確実に倒していこう。よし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 、クラス不利でもどうにかなるね。召喚押してみるか。召喚長押し、これで、おなんか100人緑マーク出たぞ。どこだ、あーちょっと雪山時間遅れちゃうな。うおーマジかよこれ。石はワンチャン使い得だな。うまうまけるこの人数になったんでね。もう殴りよ殴り、もう戦え戦えよ。クラス相性関係ねえ、数こそ正義だということで533人大勝利ですね。いいね。召喚はガンガン使ってっていいかもしれないね。てか残り時間でなんか毎回毎回なんぼだ、1000万10万100万1000万1000万ぐらいの経験値入ってんな。追加ボーナスも結構もらえてる。130になった、コスト上限83だってよ。いいね。おーいろんなキャラクターいるな。おーいいねいいね。あカレンとかいるのいいな。ちゃんとこれドット A で見れる。バトキャラとかもこんなんであるんだ、ちゃんと。うわ、細かというか、作り込み。おい、それを FGO 本家に頑張ってやってくれよって言ったらよくないんだろうな。まあまあ、すげえ作り込みだな。ミスクレーンもアヘ顔になってるし。はい、ということで次行きますか。まあ、海賊な、300人。まあそんな余裕ですよ。で、まあここも多分ランダム選択でいい気するから、もうランダム選択でガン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 やっていきますか。300人いいね。だけどなんかクラス相性あんまり関係ない感じがするから、もうここら辺気にせずもうなんか適当に殴っていくか。であと青少編かな、青少編だけ集めてちゃっちゃちゃちゃっちゃとね、なんか召喚してった方がコスパはいい感じがするから、そこはちょっとうまいことやっていきたいな。あなるほど、これ
あ、数の減りがちょっと遅いのかな多分。そんな感じするね。で、とりあえずここら辺の子を全部食べちゃって、食べちゃって、で、まあ基本不利になってるところを全部食べていけばいいから。あ、そういうことか。逃げたりとかすると吸収するのにちょっと時間かかっちゃうな。まあまあまあいいでしょう。よし、召喚や。おーい、召喚。100人。いいね。これでじゃあもう100人召喚したからいけるんだね。あ、もう一回召喚しようか。もう一回行こう。どっちに出るだろう。うわ、左と右上か。じゃあ先右上行こうかな。左側になんか敵がセイバーいっぱいいるっぽいし。あー、けどなんかところどころなんかちょっと遅くなる場所あるね。おい、100人。お、100人追加されたからここも弱いと。いいっすなぁ。50人もう弱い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 。もう食べちゃう食べちゃう、全部食べちゃう。で、あとはまあゆっくり向こう向かうだけか。あー、けどちょっと待って。向こう向かえないな。そっか、この色が変わってるところはちょっと違うのか。え、援軍どうせだったらな、なんか取りに行きたい感じはするんだけど、取りに行けるかな。え、けどやっぱりこれ操作性ちょっと悪いわ。あー、まあまあとりあえず援軍行こうかな。あー、もう上側にもいる。あー、もう全部食べちゃう食べちゃう。あー、もう食べちゃう食べちゃう食べちゃう。おいしょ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 。あ、けどなんか相性不利かなんかでちょっと数減った一瞬。そんな感じ。うおー、なんかもう引きがすごい。画面の引きがすごいぞ。おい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 。楽しい。え、思ったより楽しいぞこれ。気持ちいい、めっちゃすげえいいな。あ、もうここら辺もういい感じでしょ多分。150なるんじゃね。あ、160なっちゃったわ。マスター上限かレベル最大だ。いろんなドット絵あっていいな。アンメアのドット絵2台あるんだ。細か。尻しか見えてないのにちゃんと前のやつもあるんだ。わ、ニトクリスのドット絵とかいいな。え、このドット絵配布してほしい。全部もう全部ダウンロード、有料でもいいから配布してほしいんだけど。え、いいなこれ。わー、最近のサーバントも全部やってるんだ。あ、カーマかわいい、ちょろいいね。え、で、これちょっと待って、これ AR 機能ってなんかどこで使うんだろう。 AR サーバントと写真を撮ろう。あ、なるほど。これで AR を開始すると、AR のみにしたら、平らな面を探してください。平らな面、ちょっと平らな面なんだけどな。あ、こういうこと。お、なんか平らな面が。おお、なるほど。うわ、ちょっと汚くてごめんなさい。え、こんなんでできるんだ。かわいい。え、いいな。ドット絵となんかこういう感じでやるのいいね。俺アタランテすげえ推しな、割とね、好きだったりするんで、水着来ないかなって待ってたりするんですが、これいいね。あ、 UI 消すとこんな感じになるんだ。え、かわよ。え、いいな。あ、めっちゃ近くかん、え、めっちゃ近くまで行ける。すげえ。後ろっか、あー、後ろっかとかなんかさすがにか。あ、あ、やばい、なんかどっか行っちゃった。どっか行っちゃったけど。すごー。上、マジで力入れすぎだろ。なんでこんなに力入れてるんだよ。よくないか。それはよくないな。批判やな。危ない危ない。え、あと何なんだろう。AR。カメラのみだったらどうなんだ。あ、カメラのみだったらこういう感じで、あれか。もともと前に出てくれるんだ。面白いね、これ。やべえ。もう20分ぐらい動画撮ってる。じゃ、とりあえず、今回のやつはここまでにしますか。はい。まだね、108匹しか捕まえていないということで、次回335匹。まあ、この後もですね、やっていきましょう。はい。ということで、最後まで見てくださった皆さん、ご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録とか高評価してもらえたら嬉しいです。それじゃあ、バイバイ。Shoot, shoot, shoot.